星野勘太郎はい。挑戦者星野勘九郎対王者宮本優子の試合を BJW 認定テスマッチ MVP 選手権であることを認めここに宣言する。
山田社長いますか。上がってください。すいません社長、勝手なことして、僕たち星野もそう、伊佐美君もそう、僕たちに戦える場をくれて本当にありがとうございました。わざわざ来てくれてありがとうございます。またナイトメアやってください。もちろん思い出話はもう終わりだ。さすがチャンピオン。俺の座右の銘教えてやる。思い出はな、優しいんだよ。だからな、甘えちゃダメなんだよ。そうだそうだ、ナイス。思い出っていうのは俺たちがお客さんに作っていくもんじゃないのか。いつまでも来るかしても、それはここに来てるお客さんのためにならない。俺たちはお客さんのための思い出をこの後楽園ホールでも、このダイヤモンドプロレスで作っていけばいいんだよ。そうだろ。おい、俺はよ、おい、思い出によ甘えるつもりはねえよ。大丈夫だ、聞いてくれよ。この世試合できない時に、試合させてくれた会場もバトルスペアでした、いっぱいね、僕らに思い出を作ってくれたのもバトルスペアでした。でも、いつまでも思い出にすがるのはね、自分たちはそれだけじゃダメだと思うんです、思い出優しいから甘えちゃダメなんですよ、思い出はね、俺たちが作っていくものだと、そう思います。マサすまなかったこと。いえ、全然大事です。よし。でも兄貴、大事なこと残ってますよ。まだ今日一つ。何でしたっけ。今年押し売りいくらなんでしたっけ。兄貴言ってましたよね。ちょっといいですか、マサ。すまない。そうなんです。ちょっと聞いてくれ。はい。これな、はい、またよ、はい、インタビューでよ、はい、いくら持ってさ、今年2億って言っちゃったんだよ。2億、はい、あれ1億じゃないです。いや、すいません、1億は1億達成してないのに。俺借金したんだよ。あ、借金したんだ。借金したんだよ。だから実質2億9000万ぐらいある。マジですか。すまん。じゃあつい、あのまたほら記者会見で気持ちよくなっちゃって、もう当てちゃったんだよ俺。兄貴、マジですか。いやすまん。そう、2億。いや、3億だ。いやマジか。2億9000万俺が消費した金額借りて借金したから。じゃあこんなとこでなかなか喋ってる場合じゃないじゃないですか。いや、今いるお客さん捕まえないと。行くか。行きますか。しまった。よし、とりあえず兄貴、じゃあいつものポーズだけ決めて指に行きましょうよ。よし、来年もよろしくお願いします。よし、も来年じゃねえよ。あっちか、今年もリベンジだ。行くぞ。お願いします。いやー、いやー、自分のやつ2億だ。2億は無理ですよ。